ただいま。よ、おかえり、二人とも。リンさん、おかえり。あ、むつみ、一体何が。あ、もしかして。うん、太陽の疲れに効くかなと思って秘伝のおまんじゅうを作ってみたんだけど、なんか副作用で一度気絶しちゃうらしくって。副作用で気絶？なんであの人だけ無事なんだ。疲れ知らずだからかな。ん？せっかくむつみが作ったんだ、あんたたちもさっさと食べね。じゃあそういうことなんで、七尾さん。はい、すぐ治療薬作ります。ボタイ、ボタイ。